TikTok ショップを顔出しなし、地声なしでやったらいくら稼げるのか。51日目の収益を発表します。動画投稿本数4本、再生数6万回、商品インプレッション6万9900回、商品クリック数860回、販売数17点、売上4万2200円、推定成果報酬5800円でした。よいしょ。